東京競馬場本日の第6レースの発走です。スタートしました。ダークアムール好スタート、綺麗なスタートを切りました。メジロハウス前に行きそうです。これに続いてエンドヒロインラシアングラブ、すぐ後ろ黄色の帽子ラストカフェ、その後ろすぐ隣にランスノー、しんがりからグリーンドウォーター、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。もう一度先頭から8番ダークアムール、一気に先頭に立ちました。リードは1馬身から2馬身ランスノー、それに続いています。オーケー期を通過していきます。前はダークアムール、ランスノー、ほとんど差がありません。3番手にメジロドーベル、絶好の手応え。メジロドーベルぐんぐんと差を詰めてくる。4コーナーカーブから直線コースに向きました。先頭はメジロドーベル、メジロドーベル先頭、リードを広げにかかります。2番手はダークアムール、懸命に追いすがります。やはりメジロドーベル先頭だ。残り 200m、 メジロドーベル先頭だ。残り 100m、 後続は大きく離れた。2番手はラストカフェ、メジロドーベル独走、メジロドーベルぶっちぎりです。メジロドーベル1着、2着はラストカフェ、これは桁外れの強さだ。メジロドーベル。4コーナーカーブから直線コースに向きました。ここで先頭は織姫ブーケ、織姫ブーケ先頭、2番手はアイランドムード、懸命に追いすがります。やはり織姫ブーケ先頭だ。あと 200m、 織姫ブーケ先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。2番手はオートシュア、織姫ブーケ1着、織姫ブーケ1着、2着にはどうやらオートシュア、1番人気に応えました。織姫ブーケ見事です。さあ直線に入りました。これからの勝負、先頭変わってエアツバサ、エアツバサ先頭、2番手はエアツバサ、エアツバサ、さあ手応えはどうか。ここで先頭はスピードワールド、残り 200m、 先頭はスピードワールド、サイレンス鈴鹿必死に追いすがります。サイレンス鈴鹿追いすがります。スピードワールドもう一伸び、スピードワールド、スピードワールド1着、2着にはどうやらサイレンス鈴鹿、1番人気に応えました。スピードワールド見事です。
京都競馬場の芝 1600m にスプリンターから中距離の優まで歴戦のスピード自慢が集まりました。さあ、秋のマイル日本一決定戦マイルチャンピオンシップの発走です。さあ、最後は大外枠の待機マーシャルゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬まずまずのスタート。どの馬が先頭に立つでしょうか。アドマイヤロケット前に行きそうです。アドマイヤロケット競りかけていきました。好位置をキープしています。バブルガムフェロー、桜栄光王、そのうちに続いています。内からはジェニュイン、赤の帽子、名称レグナム、その後ろすぐ隣にロイス&ロイス並んで、13番 AP ジェット、内からは AP グランプリ、その外からライデンリーダー並んで、11番日本ピロプリンス、インターマイウェイすぐ後ろ。さあ、勝負どころ、京都競馬場3コーナー坂の上りに差し掛かりました。坂の下り、坂を下っていきます。各馬ここで仕掛けます。一気にペースが上がります。ここで桜栄光王先頭に変わりました。ジェニュイン、ほとんど差がありません。3番手にバブルガムフェロー、絶好の手応え。4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ、先頭に立ったのはバブルガムフェロー。バブルガムフェロー先頭、引き離しにかかる。あと 200m、 バブルガムフェロー先頭だ。残り 100m、 後続は大きく離れた。2番手はジェニー、バブルガムフェロー今ゴールイン。段違いの強さです。バブルガムフェロー1着、2着はジェニー、これが世界の実力だ。バブルガムフェロー